お腹いっぱいと。檜山君ごちそうさまでした。ああ、いえいえ、あのお店テレビで特集やってて、それ見た時にこれ絶対みゆきさんと行きたいって思ったんですよ。ありがとう、楽しかった。自分みゆきさんとだったら毎日でも一緒にいたいって思ってます。みゆきさん、その檜山君、今日はありがとう、またね。前の旦那さんが忘れられませんか？初めて愛し、忘れられないです、顔に書いてあります。ごめんなさい、謝らないでください。みゆきさんはとても綺麗で魅力的で、でもどこか影があって、その影の中には前の旦那さんがいて、僕が必ず前の旦那さんのこと忘れさせますから。そんな簡単に忘れさせるなんて言わないで。必ず僕が忘れさせます。私に近づいてこないで。近づくものを恐れないで。私の過去のことなんか愛せるわけないんだから。僕があなたの全部を愛します。檜山君、それに私綺麗じゃないよ。みゆきさん、あなたはとてもとても綺麗です。私綺麗じゃないよ。綺麗です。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 私は私のことが好きじゃないの。私は誰も幸せになんかできないの。他人の幸せなんて考えなくていい。自分の幸せなんて考えて。自分の幸せ。みゆきさん、綺麗だ。私綺麗じゃないよ。綺麗だ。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 あれ、なんでだろう。涙がこぼれ落ちるの。雪を見たら僕を思い出してほしい。あの日見た雪なんかじゃない。今日僕と見た雪、家までの道のり、小さなコーヒー屋、頑固な店主がいるラーメン屋、家から一番近いコンビニだって、あなたが見てきたもの全てを、その全てを僕が全部塗り替えるから。いや、あなたはまだ若いよ。私みたいなおばさんほっといてもっといい恋愛ができるの。だいたい私のどこを好きになったっていうの。綺麗だ。綺麗じゃないよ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 。綺麗だ。みゆきさん、いや、みゆき、あの人と同じ呼び方しない。何度だって呼ぶさ。みゆき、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 君は世界中の誰よりもどうでしょう。綺麗だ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 。綺麗じゃないよ。綺麗だ。